今後とも広島東警察署をはじめ広島県警察へのご理解ご協力をよろしくお願いします。それでは最後の曲に参りましょう。最後に演奏しますのはアースウィンドファイヤーが1978年に発売し大ヒットしたダンスナンバーセプテンバーです。今年はアースウィンドファイヤー結成50周年の年で、この度日本記念日協会により9月21日がアースウィンドファイヤーセプテンバーの日として認定されました。この日付はセプテンバーの9月21日の夜のことを覚えているかい？あの夜僕らは本当の愛を知ったという歌詞から来ているそうですよ。本日はこの曲をカラーガードの加藤隊員が迫力あるアルトサックスのソロで演奏してくれます。それではお聴きください。セプテンバーです。
ましたでしょうか。ありがとうございます。以上をもちまして地域安全ミニコンサート in 双葉の里を終了とさせていただきます。今後の広島県警察音楽隊の活動として第138回広島県警察音楽隊昼のコンサートを広島県庁前緑地帯で11月6日金曜日に開催する予定です。詳しくは県警ホームページなどでご案内させていただきます。ぜひまた皆様とお会いできる日を楽しみにしております。本日はどうもありがとうございました。